私の名前はなるみ。戸建てに住む一児の母です。私は小さい頃から変な人に絡まれやすい体質で、そのせいか思ったことはすぐに言うサバサバとした性格になりました。久しぶりに親戚から連絡が来たの。一応連絡先は交換しているけど、個別で連絡することってほとんどないじゃない?だから何かあったのかと心配してたんだけど、なんだか LINE の内容が変なんだよね。ご祝儀ご祝儀?お久しぶりです。どうされたんですか?LINE が来ることなんてほとんどないのでびっくりしました。久しぶりね、なるみさん。仕事は順調かしら?去年再婚したみたいね。おめでとう。今年は年末に旦那さんに会えるのかしら?仕事の関係でちょっとわからないですね。でもうちの娘の結婚式には参加してね。娘さん結婚されるんですか?おめでとうございます。うちの娘もやっと結婚よ。結婚式を挙げてほしいって言ってるんだけど、まだわかんないって言われてさ。だから親の私が面倒を見ないといけないの。何の面倒ですか?結婚式しないってなったらご祝儀がもらえないでしょ?だから結婚式を開いてご祝儀をたくさんもらいなさいって言ってるの。結婚式ってお金のためにやることじゃないと思うんですけど。なるみさんは結婚式しないの?なるみさんもお金がたくさん欲しいから結婚式するんでしょ?私は遠いから参加できるかわからないけどね。結婚式をするかどうかはまだわかりませんが、少なくとも結婚式ってみんなからご祝儀をもらうためにするんじゃないんですよ。どうして?結婚式しなかったらみんなご祝儀くれないじゃん。ご祝儀をもらったとしても結婚式だけですごくお金がかかるんですよ。マイナスになることの方が多いって聞きますし。そうなの?じゃあつつましい結婚式にさせないとね。そしてご祝儀の方をプラスにしてもらわないと。結婚式をするかどうかとか盛大にやるかどうかは本人たちの意思なんじゃないですか?どうしてマキコさんがそんなこと気にするんです?結婚式をしないって言った時のためにね。今こうやって親戚とか友達に声をかけてるの。なるみさん、もちろん結婚式しなくてもお金くれるわよね。それって今ここで答えなきゃいけないことですか?私も結婚式にお呼ばれをしたらもちろんご祝儀を包みます。あとは赤ちゃんが生まれた時とかにちょっとしたプレゼントをしたりとか。そうじゃなくて、結婚式しなくてもご祝儀としてお金を私にちょうだいよ。どうしてマキコさんに渡さないといけないんですか?あの子、お金の管理が小さい頃からできないの。旦那さんになる人も結構金遣いが荒い人みたいでね。お金の管理がすごく心配なのよ、私。でもそれは夫婦でどうにかすることでは?子供が生まれた時にお金がないなんて子供がかわいそうでしょ?まあそれは確かに一理ありますけど。だからご祝儀ちょうだい。だからそれは結婚式をする時にですよね。そうじゃなくて、もう結婚するって決まってるんだからいいじゃない。お祝いしたいとかおめでたいっていう気持ちはないの？せめて本人から報告が来たとかならわかりますけど、マキコさんからの連絡じゃちょっと。本人には言わないでよ。私がみんなに結婚報告してることを本人知らないんだから。どういうことですか？あの子さ、引っ込み思案でしょ。だから自分から結婚したって大々的に言えないのよ。そのまま結婚式したら大変なことになるでしょ。だから私がこっそり裏で広めてあげてるの。そうすればあの子は結婚式にたくさん人を呼べるし、ご祝儀で家計も潤うってわけ。結婚して夫婦になって一つの家族になるんですから、あまり口出ししたりしない方がいいと思いますよ。子供はいつまで経っても私たちにとっては子供なのよ。だからなるみさん、ご祝儀ちょうだい。またそこに話戻るんですか。たまにしか会わない親戚の人にこんなこと言うのはちょっとあれですけど、非常識ですよ。はい。だから非常識だって言ったんです。まだ結婚式も挙げていない、婚姻届も出していない状態でご祝儀ちょうだいって、そういうのって本人がお祝いしたいっていう気持ちを込めての贈り物じゃないですか。それを催促するなんて。私は娘のためを思って行動してるって言ったのが聞こえなかったの？娘は遠慮がちな性格なのよ。母親の私がいろいろと気遣ってあげないといけないの。なるみさんはいいじゃない、大手で働いてるって聞いたわよ。それとこれとは関係ありません。関係しかないじゃない。
さすがに私も生活カツカツな人には言わないわよ。でもなるみさんは別に生活カツカツっていうわけじゃないんでしょ。旦那さんも社長さんだって聞いたし。だからそれが何だと言うんですか。そんな風にお金目当てみたいに言われると、お祝いしたい気持ちがどんどんなくなります。あなたって本当に白状な人なのね。よく結婚できたわ。はい。これのどこが白状なんですか。もういいですか。私も暇じゃないので。ちょっと待って。銀行口座送るから。銀行口座？手数料とか気にしないでしょ。お金持ちなんだから。とりあえずこの口座に振り込みよろしくね。そうね。3日以内にお願いできる？ちょっと待ってください。なんでご祝儀を銀行口座に振り込みなんですか？じゃあ何？私の家に手渡しで来てくれるとでも言うの？結構遠いのにお金持ちね。でもそんなものにお金を使うくらいならご祝儀の金額アップアップ。だからそもそも。あと金額の指定なんだけど。金額の指定なんて聞いたことないんですけど。なるみさんもしかして世間知らず？普通はね、2で割り切れる数字はダメとか、そういった細かいルールがあるのよ。だからご祝儀の金額指定をしといてあげるの。言っている意味わかんないんですけど。とりあえずなるみさんはお金持ちだし、旦那さんもお金持ちみたいだから、80万ってところかしら。80万？親戚のご祝儀にそんな包むなんて聞いたことないですよ。普通相場は5万から10万程度ですし、それはもちろん一般家庭のお金持ってない人の平均はそうかもね。けどなるみさんの家は違うでしょ。なるみさんが再婚しなかったらこの半額で許そうと思った。でも旦那さんは社長さんだって言うし、やっぱりこれぐらいを出してもらわないとね。それぐらい娘の結婚式はおめでたいことだからよろしくね。絶対に振り込みませんからね。私楽しみにしてるわ。3日以内ね。もちろん金額が足りなかったら私の方から電話するわ。きっちり80万払ってもらうわよ。催促するっていうだけでも非常識なのに、こんな高額な金額を指定してくるなんて、普通に考えて頭おかしいですよ。誰に向かって頭おかしいって言ってんの？あんたよりもはるかに年上なのよ。年齢だけ重ねた人に言われたくありません。はい？よくも私にそんな口が聞けたわね。今謝るなら許してあげるけど。私は謝罪しないといけないようなことは言っていません。たまにしか話さないからわからなかったけど、こんな人だったなんて。常識知らずね。親戚の、しかも年上の言うことは黙って聞くのが筋ってもんよ。私の娘の結婚がおめでたいと思うなら、きちんと振り込みよろしくね。さっき送った口座に3日以内で。80万の支払いだからね。結婚してねえのに何がご祝儀だ。え？何かおかしいと思って連絡してみたらそういうこと。娘さん結婚してないみたいですね。え？あの、は？だから娘さんに連絡したって言ったんです。どうして娘に連絡するのよ。娘は恥ずかしがり屋だから連絡しないでって言ったでしょ。こんな意味のわからない LINE が来たんですから、娘さんに聞いて当然じゃないですか。娘さんの LINE をそのまま送りますね。え？結婚なんてありえないです。私一生独身って決めてるんで。なるみさんは再婚したんですよね。おめでとうございます。私はやっぱりゲームのキャラが一番なので、今後もずっと独身ライフを楽しみますって返事が来たんですけど、どういうことですか？恥ずかしがっているのよ。恥ずかしがってるからきっとその嘘ついちゃったのよ。娘はアニメとかゲームが好きだったけど、人間の男にも興味を持ち始めたの。それで結婚することになったんだけど、今更きっと恥ずかしいのよ。そんなはずないと思いますよ。久しぶりに LINE をしたんですけど、たくさん写真を送ってくれました。今のおすすめゲームとか、最近買ったフィギュアとか、写真を見た感じ、男性の影らしきものはなかったですよ。あの子は余計なことしかしないわね。とにかく結婚するのよ。ゲームのキャラと？そんなわけないでしょ。私の一番好きな人ってゲームのキャラクターの写真を送られてきたんですけど、送りましょうか？結婚よ。とにかく3日以内に支払いよろしくね。まったく、お金をもらって何に使おうとしてたことやら。あの感じだと娘さんは何も知らないんで自分で使う気だったんですよね。 LINE ブロックさせてもらいます。ちょっと、私たち親戚よ。
こんな非常識な親戚とは関わりたくないので、それでは。ちょっと待って、半額でもいいから、とりあえず振り込んでよ。20万でもいいからさ、ね、あなたにとっては、はした金でしょ。そんなわけないだろ。20万稼ぐために、どれだけの時間使ってると思ってるんですか？お金を持っていればそれだけでいいと思っているんですか？お金の価値って一緒なんですよ。お金持ちとか貧乏人とか関係なく、お金を稼ぐのはすごく大変なことなんです。それはもちろんわかってるけど、どんな理由でお金が必要なのか知りませんけど、私に貯金があるからとお金の価値が安くなるわけじゃないんです。わかったら二度と連絡しないでください。ちょっと待ってよ、なるみさん、私の話を聞いてよ。ゆりとひまわりとまきこのライン。私のなるみさんに迷惑をかけたのはあなたですね。親戚だからといえど容赦しません。こんにちは、なるみさんの親友のゆりとひまわりって言います。お金貸してくれる感じ？そんなわけないじゃないですか。知らない人にお金を貸すなんてありえません。じゃあなんで LINE してきたの？なるみさんから話を聞いたから LINE を追加したんじゃないの？つまりお金を貸してくれるんでしょ？私はなるみさんのことが大好きなんです。なのでなるみさんに関わった人のことは24時間365日監視しています。なのであなたのことももちろん知っています。だってなるみさんの親戚なんてそんなの胃の一番に調べられる人たちですからね。仲がいいってことね。でもだからってどうやって LINE を追加したの？ゆりの場合、違法なこともいろいろとしてるので、だから簡単に LINE ぐらいだったら入手できるというわけです。はぁ？まあ、ここら辺はあまり深く聞かない方がいいというか、知らない方がいいと思いますよ。なんだかやばい香りがするわ。まあいいわ。この際誰でもいいからお金を貸してほしいの。なるみさんからあの後 LINE 無視されちゃって。あなたのギャンブルのためになぜお金を払わないといけないんですか？ギャンブルじゃないわよ。ギャンブルで生活費を使い込み、生活費の支払いができない、すなわち原因はギャンブルじゃないですか。本当に何でも知ってるのね。どこでどう監視してるかは知らないけど、とにかくなるみさんに今後関わるのはやめてください。関わらせるつもりもないくせに。お願いだって、なるみさん親戚の中で一番お金持ちなの。だからってお子さんが結婚したなんて嘘をついてご祝儀をもらおうとしたんですか？さすがにいろいろとぶっ飛んでますよ。お金がないと大変だし生きていけないでしょ。これ以上クレジットの支払いはできないし、どうにかして生活費が必要なのよ。どこかでのたれ死ねばいいんじゃないですか？なんてことを言うの。なるみさんの友達であれば、なるみさんの親戚である私のことも考えるべきよ。普通の人はそこまで考えないと思いますけどね。ゆりの場合は違う意味で考えてますけど。なるみさんに迷惑をかけた時点で私の中では人間ではありません。確かに違う意味であなたのことを考えていますよ。どうやって苦しませて、どうやって命を奪えばいいのか。ヤーさんとかそっち系の人、さすがに無理なんだけど。もしかしてなるみさんってヤバい人たちとつるんでたの？親戚のみんなに言ってあげないと。あ、それが嫌なら口止め料もらおう。話になりませんね。さっさと消えてもらいましょうか。ゆりはなるみさんに迷惑をかけた人を地獄に引きずり落とします。親戚なので今回は比較的マシかもしれませんが、ゆりのお仕置きは普通ではないことだけ覚えておいてください。何？何の話？あなたはそうですね、結婚と嘘をついた。メイコンをプレゼントしましょう。あ、それ前もあったやつだ。メイコンって何？あなたは旦那さんと離婚していますよね。すなわち独身。メイコンというのは亡くなった人と結婚させるというものです。独身のまま亡くなった方の魂を落ち着かせるためにするもの。あなたにはとびっきりの相手を準備しています。どんな人なの？死者と結婚するってこと？その人は誰かに愛されたいと思いながら亡くなった天涯孤独な人でした。誰かを愛したい、誰かと一緒にいたい、とても強い依存体質。そんなあなたと結婚式を挙げたと知った彼は、きっとあの世から帰ってくることでしょう。は？え？そういうホラーの話？本当の話です。
亡くなった人が生き返るとかありえないから、そんな技術があるなら誰でもやってるでしょ。笑ってられるのも今のうちですよ。ある意味では今のうちにたくさん笑ってください。今後の人生、あなたの顔から笑顔はなくなっていきますから。え、ガチじゃないよね。何この雰囲気。何この空気。それでは後日あなたの元へ伺います。その時しっかりと式を挙げましょうね。娘さんじゃなくてあなたが結婚式をすることになったんですね。お幸せに。絶対幸せになれる感じじゃないでしょう。まあどうせ家なんかバレてないし、怖くないけどね。後で必ず伺います。ご愁傷様です。来ないで、家に来ないで。意味がわかんない。結婚なんか私しないからね。その後、マキコさんは私以外にもいろんな人に嘘をついていたみたい。でも結局彼女にお金を払った人はいなくて、生活費がないって泣いてた。全部自業自得なのに。マキコさんは最終手段として娘さんに頼んだみたいだけど、娘さんはすでにいくらかお金を貸していたらしく、縁を切るってブロックされたみたい。マキコさんの娘さんの方には後日貸していたお金が返ってきた。まあ本人は帰ってこれなくなっちゃったわけだけどね。冥婚か。相手の男性幽霊は喜んで結婚をして、マキコさんを迎えに来たとかなんとか。マキコさんは今行方不明になってるんだけど、近所の人が言うには夜中発狂したり、鏡を見て迎えに来た、逃げないととか言って走り回っていたらしい。一体何が見えていたのか、精神がおかしくなってしまったのか、そして今どこに行ったのか、知っているのはユリだけ。ユリを怒らせちゃ絶対にダメなのにね。私の名前は水木。小学2年生の娘千秋と生まれたばかりの息子ヒロヤ、そして保護猫カフェからやってきた猫のニャニャ丸、この3人を育てている兼業主婦だよ。これはまだヒロヤを妊娠するずっと前のこと。近所の旅行好きのママたちで温泉旅行に行くことになったんだ。そしてみんなで話し合って半年間積み立てをすることにしたんだよ。でも結局メンバーの一人がお金を出さなかったんだよね。ねえ、ちょっとひどいんじゃないの？なんで私が旅行のメンバーから外されないといけないの？そうやって一人をハブって楽しいわけ？みんな性格悪すぎでしょ。え、今さら何？アミさんが旅行のメンバーから外れたのって結構前の話でしょ？だってみんなで高級ホテルに泊まるって言うじゃん。なんか話盛り上がっててさ、悔しい。私もメンバーなのにさ。アミさん、結局旅行の積立金全然払ってないじゃん。最初にルールとして決めたでしょ。だからアミさんにも確認してメンバーから外れてもらったよね。だってそれがもうおかしいじゃん。何が？なんで積み立てとかするの？その方が圧倒的にトラブルが少ないからだよ。それに毎月少しずつ出した方がお財布事情的にも楽だしね。あとはメンバーの中に弁護士ママがいるのも大きいよ。安心して預けられるし。というか文句があるなら最初から参加するって言わなければいいんじゃ。じゃあ私がお金を集めるから。はあ？他の人なんて信用できないし、お金は預けられない。だから私が集めるよ。いや、今さら何言ってるの。もう積立金は集め終わって、旅行も目前、チケットとかも全て手配が完了してるし、積立金は1円も残ってないよ。はあ？私の分のチケットは？だからないってば。メンバーじゃないんだから。外れたってことはもうメンバーじゃないってことだよ。なんで今になってそんなわがままを言うわけ？だってどうせただの旅行だと思ってたのに。高級ホテルにいいプランがあるとか、最近ドラマで有名になった場所に行くとか、みんなが話してたから。今からお金を払うって言ってるんだから別にいいでしょ。無理だよ。ホテルも満室だし、新幹線もチケット取れないと思うよ。なんで？だって私たちが旅行しようって決めた理由ってイベントがきっかけじゃん。日本全国からたくさん人が集まるイベントなんだから、直前になって宿を探すのは難しいよ。じゃあメンバーの誰かを外して、私がその人の代わりに行くから。本当に何言ってんの。絶対に無理だよ。私何をしても絶対に行くからね。悔しい。今となっては
アミさんが旅行のメンバーから外れてくれて本当に良かったと思うしかないね。ここまでわがままな人というのは知らなかったよ。一度はメンバーから外れたものの、やっぱり行きたくなったんだろうね。それにしても言い方というものがあると思うんだけど、その後もアミさんはずっと怒っていて、何とかして現地に行ってやると大騒ぎしていたんだ。でも旅行当日、ああもうなんでこんなに人がいるの？イベントがあるのは分かってたけど、最寄り駅人いっぱいじゃない？え、アミさん、まさかだけど。そのまさかよ。積立金は払わなかったけど、現地まで来たんだからいいでしょ？1万あればなんとかなるよね。足りない分はみんながおごってよ。私らとっくに移動済みだけど。え？本当は1日かけてイベントに参加する予定だったんだけど、予定を変更したんだよね。午前中だけイベントを楽しんで、もう他の場所に移動してるよ。何それ、私聞いてない。そりゃわざわざ伝えるわけないでしょ。はあ、じゃあ私何のために来たのよ。妹に嘘をついて車で送ってもらったのに。え、家からここまで車で来たの？そうだよ。かなり時間がかかったでしょう。妹さんも大変だね。でもここまで来ればなんとかなると思ったのに。妹さんはかわいそうだけど、そのまま戻ったら？妹はもう一人で帰ったわよ。それにみんなが待ってるって言っちゃったんだから、今更やっぱり迎えに来てなんて言えないじゃないの。ああそう。ねえ、水木さんたちはどこにいるのよ。私たちは離島ツアーのやつを見てるよ。離島ツアー？そう、島の自然を体験できるってやつ。いわゆる猫島ほどじゃないけど猫もたくさんいるんだって。気になるよね。あ、調べたら出てきた。じゃあね。ちょっと待ってよ。1時間後離島に到着。ここ民宿一つしかないんでしょ？水木さんたちはその民宿にいるってことだよね。もう逃げられないよ。え、私たち離島が気になるって言っただけだよ。別に言ってないけど。え？あんた私を騙したの？騙したも何も、離島に行くとは言ってないでしょ。それに天候が悪くなると船も出なくなるって聞いたから、ちょっとリスクが高いかなって。今日夕方から結構強い雨になるってニュースで見たし。ちょっと待ってよ。じゃあ私帰れないの？一応その島までの船は週に5日ほど出てるけど、今日の便はもう終了で明日は休み。ひとまずアミさんが島から出られるのは明後日になるんじゃないかな。まあ明後日に船が出るかどうかはわからないけどね。まずいまずいのよ。でもほら、島には ATM もあるみたいだし、その民宿もクレジットカードが使えるらしいから。しかもホームページ見たけど部屋もあるってよ。いやーよかったね、ラッキーじゃん。あさって夫の誕生日なの。え、そうなの？あの人、自分の誕生日をすごく大切にする人なの。今年も家族でレストランを予約してて。なのになんでこっちまで来たの？だって一泊だけでも泊まりたくて、それに明日帰れば問題ないと思って。そんな大切な日がすぐ近くにあるのに何も考えずに船に乗っちゃったわけ？だってそんな船なんていくらでも出ると思って。まあちゃんと調べなかったのが悪いね。水木さんたちはこの島にいないの？本当に？いないよ。それに船酔いするママもいるしね。いつか行ってみたいねって見てただけ。そんな私のことをはめやがって。そもそも旅行のメンバーから外れるって最初に言ったのはアミさんだったよね。え、そうだったっけ？そうだよ。最初は積み立てで行こうって話になったのに、お金を集める日になったらお金が減るのが嫌とか言い出して、3ヶ月続けて払わなかったからどうするのか聞いたら、もう旅行に興味がなくなったから行かないって。やだ、私全然覚えてないし。覚えてないとか、もうそういうのどうでもいいから。だってもう旅行は始まってるわけだしね。本当にこの島から出られないの？私に聞かれてもね。自分で調べたら？意地悪！せっかくの旅行なのに、なんでアミさんのために調べ物をしないといけないんだか。ということで、私たちは普通に旅行を楽しんだよ。それにしても、本当に船に乗るとは、普段からあまり確認せずに、ノリで行動する人だから、島に行くかもと匂わせてみたんだけど、
本当に何も考えずに行っちゃったんだね。まあ、おかげで私たちは楽しい旅行を過ごすことができたんだけど、結局アミさんは旦那さんに送金してもらって、数日間島に滞在したみたいだよ。結果として旦那さんの誕生日はお祝いできなかったんだって。数日後。水木さん、次の旅行はいつ？え、何の話？旅行ならこの間行ったばかりだけど。そうじゃなくて、次の旅行。次の旅行こそ私も参加するから、積立金を払ってあげてもいいし。結構だよ。え？なんで？積立金を払ってあげてもいい。なんて言われ方は不愉快だよ。それに、今回のことでよく分かったけど、アミさんと一緒に旅行するっていうのは無理だね。自己中心的な人と旅行なんて無理無理。夫とも喧嘩して、ママ友もいなくなって、私はどうしたらいいのよ。今回のことですごく怒られたんだから、全部事情を説明したら、全部お前が悪いって。へえ、旦那さんは理解のある人なんだね。私、実家に帰る。ふーん。なんでそこで引き止めてくれないの？めんどくさいな。彼女じゃないんだから。だって、普通夫なら分かってくれるべきじゃないの？なのに、積み立てに不満があるなら、最初から参加しなければよかった。意見がコロコロ変わるから、他の人も困るんだろうって。いや、まさにその通りじゃん。ここからよ、ここからが問題なの？何？私は常識を知らなすぎるから、外で働いてもらうって。働かないなら、一時的に実家に帰ってもらうって言い出して。私、今まで働いたことないんだよ。へえ、ちょうどいいや。え？何が？知り合いがね、工場で働いてくれる人を探してるんだって。水木さんの知り合いが？そう、とにかく人手不足で困ってるから、誰でもいいんだって。働いたことのない専業主婦の人とかでも、働いてみたいっていう人がいたら、ホームページを見せてくれって。そういう話が来てたんだよね。水木さんが紹介してくれるの？いや、紹介とかではなく、ホームページを見て気になったら応募してみてって感じ。紹介だと、会わなかった時とかお互い気まずいし。まあ、それはそうか。旦那さんにも相談してみれば？一応誰でも歓迎とは書いてあるけど、実際にやったら難しいかもしれないしね。大丈夫よ。え？だって私だよ。他の人ができることなんだから、私にもできるはず。それで後悔しないの？当たり前でしょ？私を何だと思ってるの？ああ、よかった。これで夫も納得するでしょ。よかった、よかった。その後、アミさんは私の知り合いの工場で働き始めたんだけど、かなり苦戦しているみたいだよ。確かに誰でも歓迎ではあるんだけど、誰でも簡単にできる仕事とは言ってないもんね。かといって仕事を辞めたくても、旦那さんに怒られるから辞められず、結局毎日怒られながら働いていたみたいだよ。その後は逃げるように実家に戻り、離婚しちゃったんだけどね。あれから数年、会社経営者と再婚したところ、会社は火の車状態で、朝から晩まで働いていると聞いて、なんだかな。さて、今日はひろやもご機嫌だし、ゆっくりにゃにゃまると遊ぼうかな。あれ、ひろやの隣で寝ちゃった。写真でも撮るか。最後まで見ていただいてありがとうございました。チャンネル登録、高評価をお願いします。それでは次回の動画でまたお会いしましょう。